どうも皆さん、こんにちは。3ヶ月のご無沙汰になりました。5月2日だったっけな、大阪の201号シリーズの第1回目は。でもう3ヶ月経ってしまったんで、2回目といえども前回の内容をほとんど忘れてるという感じでもないのかな。どうでしょう皆さん、前回の内容覚えてます？今日2回目ですけど、YouTube の方には前回の大阪レクチャーの模様を一応ヌサアカデメイアの方で全部アップしてるんですが、 Twitter とかでもう一回ぜひ見といてくださいっていうふうには書いたんだけど、見た方じゃ前回の内容を一応とりあえずぼやっと頭の中であるっていう方はいらっしゃいますか？あ、わかりました。じゃあ今日は、第2回目ということで、ヌーソロジーとシリウスというふうにタイトルを銘打ってね、前回のをベースにしたような形で話をしていこうと思うんですが、前回は確か、一応大和の地で始めるということで古神道の話とかを交えてやったんですが、今日はシリウスです。といってもこのシリウスといっても実は古神道ともすごい深い関係がありますが、その話はまたいずれするとして、今日は このシリウスっていうのを持ってきたのは、ヌーソロジー、ヌースの本をお読みになった方はもうご存知のように、もともとヌーソロジーっていうのは冥王星のお骨とというところの意識体感のチャネリングが出自になってるのね。これはもう皆さんご存知だと思うんだけど、でこのお骨とという存在が実はシリウスの要請を受けて冥王星を通じて情報を送っていますっていうところが僕の初めてのこのシリウスとの出会いだったんですね。これ89年のことなんだけど、だからシリウスとどういう関係にヌーソロジーがあるのかということを今日はその話をベースにしながら進めていこうと思うんだけども、前回はヌーソロジーのこう全体像みたいなのを話したんですよね。ヌーソロジーがどういう世界観を持っていて、今からどういうことが起こっていこうとしているのかというのを、古神道の話とかを通し、日本神話の話とかを通しながら話したんですが、大阪は6回シリーズなので今日からヌーソロジーの門を扉を開いて中に入っていきます。だから中に入っていくっていうことは、前回の話のテイストとは若干、いや若干じゃないな、かなり変わってきて、皆さんにある種ヌースっていうのは能動的思考という意味なんで、考えてもらいながら話を進めていくっていう形になると思います。だからちょっと深い話、今日はセカンドぐらいにギアを入れようかなと思ってますんで、ゆっくり皆さんとまたこうトークし合いながらね進めていこうと思います。ということで今日のメニューをちょっと持ってきました。例によって4コマでやっていきますが、1コマ目はドゴン神話の話をしようと思ってます。シリウスというとね、おそらくこの来てらっしゃる方の中にはスピリチュアル系に関心が強い方もいらっしゃると思うんだけど、一応スピ系の中ではこのシリウスっていうのはかなりメジャーですよね。というのも、もともとシリウスっていうのはスピ系自体が西洋から来てるオカルトをポップ化したものから派生してるんだけど、このシリウスっていうのはもともとオカルティズムの中での象徴のような星なんですね。夜空で一番明るく輝いている星なんだけど、冬、特に冬の夜空にね。で、なんでオカルト